が作れる新野です。みんな突然やけど好きな人いる？恋人は欲しいけどさ、そもそも好きな人いねえよみたいな人多くない？もうこれね、100人に聞いたら120人ぐらい当てはまりそうなぐらいいっぱいいると思うんだ。だから今日はめちゃくちゃテンポよく人を好きになる方法を伝授していきます。答え言うの早すぎやけど結論言います。自分のことを好きになれ、これに尽きるんよ本当に。もうここでね、なんで人を好きになれないのか、その原因はどういう人に発生しやすいのみたいなことを深掘っていってもいいんよ。できる、もちろんできるけど、できない理由をネチネチ考えてもしゃーない問題なのこれは。とにかく好きな自分を見つけてほしい。そもそも自分のことがすでに好きですっていう人は、今その好きな自分にふさわしい人っていうのって結構イメージついてたりするの。でもね、好きな人どんな人か分かんないっていうのは、自分自身がどんな人間かよく分からないから、どんなパートナーが合うのかっていうのが想像できなかったりとかしてるだけなの。でね、ここで皆さん自己分析をしましょうとかって仮に言ったとするんじゃないですか。いやー、自分は高校校で勉強もできなくてスポーツもできなくて、うわー全然ダメですみたいな自分を知ってもらう必要なんてないの。そんなに自信を持てない自分なんだったら、好きだと思える自分を手に入れてから恋人探す方がいい人と巡り合えるわけですよ。例えば学生やったらね、いや今偏差値19やけど60ぐらいは目指してる。もし自分が偏差値60になったら、その時の自分にふさわしい人ってどういう人だろうって考えると、会社でね、今はまだペーペーやけどマネージャークラスになったらこういうパートナー欲しいなとかをできるだけ具体的にイメージしてもらいたい。自分が自分自身のことを好きになれる姿っていうのを想像して、その自分に釣り合っている素敵な恋人っていうのをイメージして、いい意味で釣り合ってて幸せそうな感じの人をね、街中で歩いてて客観的に見て、アンバランスだなこのカップルって思わないぐらいの相手を想像してほしい。妥協してっていう意味じゃないよ。成長した自分と付き合ってそうな人を想像するわけだから、今の自分からしたらはるか格上を恋愛対象に据えてるわけ。この考え方を持ってたら、もし自分が頑張って努力して好きな自分になることができたら、今の自分からしたら憧れの存在みたいな恋人をゲットすることができるってリアルに想像できるわけだから、頑張ってこの状態になろうって思えるでしょ。このように自分が成長して、その成長した自分にマッチする相手を狙っていこうっていう考え方のおすすめポイントっていうのは2つあって、1つ目が確実に自分が成長するってことなの。いや今の自分好きじゃないけど、まあ当たって砕けたで告白してみっか、好きで付き合ってください、ああ無理か、やっぱ無理だよね、そうだよね、次の人さあ出そうみたいな感じの恋愛を理解してたら成長しない。自分が求めてる恋人像ってこういう人だな、この人と付き合うために好きな自分になろう、頑張ろう、自分のレベルアップしようと思うから、その恋は成功しようが失敗しようがみんなを成長するわけ。そしたら何が起こるかというと、今当たって砕けるよりもレベルアップした自分で戦い続けることができるようになるから、 100% 理想をつかみ取ることができるっていうわけじゃないかもしれないけど、今現時点の自分で勝負するよりは絶対に上を目指せるし戦いやすくなるはず。2つ目のポイントが異常な勘違いをしなくなるということ。皆さん漫画とかドラマとかで明らかに格差がある恋愛が成立してる例って結構見るでしょ。めちゃめちゃコミュ障のオタクと絶世の美少女のアイドルがなんか付き合うっていう設定だったりとか、今までの人生全くモテませんでしたっていう女子が急に超有名俳優と付き合うみたいな設定があったりね。それは言い過ぎだとしても、チャンスがあればアイドルと付き合えるかもしれないとか、白馬の王子様がピョンってやってくるかもしれないとか、そういった勘違いを防げるわけ。この考えって今の自分じゃ無理だ、頑張らなきゃっていう成長を促して、そして成長したら思い描いている恋人をゲットすることができそうだという実現できそう感を感じられるからいいの。これはめっちゃシンプルにまとめると、いい学校に受かりたかったらいっぱい勉強するみたいな当たり前理論なんよねこれって。でもみんなできてない。ありのままの自分でアイドルみたいなことを付き合ってみたいなっていう発言ってさ、偏差値19のくせに、あーワンチャン東大受かんねえかなーって言ってんのと一緒。他ね、モテテクニックもそうなんやけど、実際偏差値19取ったことがあるので、その時の自分がそんな自分でも付き合うよみたいに言ってくれる人なんかいなかったの。だからね、その時に理想の自分っていうのを追い求めて頑張って勉強して、最終的に偏差値73ぐらいまで行ったの。そしたらその時に初めて自分のことを好きになれたの。自分を好きになったら初めて本当は自分ってこういう異性が好きなんだなっていうことに初めて気づけるの。もしかしたら今日の動画めちゃくちゃ分かりにくいなと思ってる人もおるかもしれんけど、発想としてね、価値の高い人をゲットしようと思ったら自分の価値を高めなきゃいけないでしょ。1万円で売ってるものを100円じゃ買えないわけ。めちゃめちゃ交渉術が上手くて、コミュ力がめちゃくちゃ高くて死ぬほど気に入られて、ええやんもう100円でみたいなパターンありえるかもしれないけど、それがめちゃくちゃ珍しいっていうのはご想像の通り。成功で行くんだったら1万円のものが欲しかったら1万円払うわけ。恋愛でも自分の価値を高めないと価値の高い人っていうのをゲットすることは難しいよっていうお話です。動画を見てもらっていろんな意見が浮かぶかもしれないんでね、よければ皆さんの意見も聞かせてください。好きな人ができた後は使えるテクニックめちゃめちゃいっぱいご用意してるんでね、ぜひチャンネル登録してテクニック吸収していってくださいね。ということで次の動画でも会いましょうね。さっきから